皆さんこんにちは。今回は前回からの続きです。前回から私の好きなザ・フーの曲ベスト20を発表していますが、後編となる今回はトップ10の発表をいきたいと思います。それではいきましょう。 No.10 ヒートウェーブ。放題は恋はヒートウェーブ。アルバムアクイックワン収録です。オリジナル曲ではなくマーサー&バンデラスのカバーです。今回のベスト20に選ばれた唯一のカバー曲です。ビートルズの Please Mr. Postman にも言えるのですが、60年代のイギリスの男性ボーカルのロックバンドがカバーしたモータウンの女性ボーカルグループの曲って個人的に大好きです。ちなみにリンダ・ロンシュタットもこの曲をカバーしてます。それでは次行きましょう。 No.9 Anyway, Anyhow, Anywhere。 1965年のシングル曲でスタジオアルバム未収録です。ピートとロジャーの共作です。ロジャーの攻撃的なリードボーカルとピートの透明感のある高音コーラスの絡みがとても良いです。この曲の良さを理解するのに少し時間がかかりました。終盤で失速するような感じになってしまうのが最初の頃は好きになれませんでしたが、何度も聴いてたら良いと思うようになりました。私が実際に見に行ったザ・フーのライブでこの曲を聴いたことによっても私の中で評価が上がりました。それでは次行きましょう。 No.8 My Wife。 1971年のアルバム Who's Next 収録です。ジョンの作品です。曲はミディアムテンポで管楽器が印象的なロックですが、歌詞が面白いです。カミさんに不倫を疑われて殺されかけて逃げて、あらゆる方面に保護を求めてる歌です。カミさんから身を守るために警察の保護、ボディーガード、マシンガン、戦車、飛行機などを欲しがっているのですが、その中にちょっと噛みましたねその中に黒帯の柔道の達人が入っているのは日本人としては地味に嬉しいです。私の最も嫌いな日本語の一つが嫁という言葉なのですが、あえて言うとこの曲は鬼嫁ソングですね。終盤で繰り返される She's coming、 和訳すると彼女がやってくるというくだりはこの曲の歌詞を理解した上で聞くと笑えます。っていうかこれを笑わずに上また噛んじゃうよく噛みますね今日はっていうかこれを笑わずに歌えるロジャーってすごい。では次行きましょう。 No.7 5:15。 放題は5時15分。1973年のアルバム40人格収録です。出だしはピートが歌っていますが、大部分はロジャーがメインボーカルです。出だしと終わりはピアノバラードっぽい感じですが、中身は華やかな管楽器と叩きつけるようなピアノが印象的なビッグバンドジャズの匂いがするロックンロールです。バックコーラスの Inside Outside という部分がビーチボーイズの Surfing USA を連想させます。では次行きましょう。 No.6 I'm a Boy。 1966年のシングル曲でスタジオアルバム未収録です。メインボーカルはピートとロジャーが分け合ってます。この曲の歌詞も現代の日本のオタク系文化と相性が良いと思います。主人公の少年は母親から少女として育てられているみたいで、友達なのか姉とか妹なのかよく分かりませんが、女子たちからメイクをされてます。時代を先取りしすぎた男の娘と書く方の男の子ですね。曲に関してはメロディーはポップだし、コーラスはビーチボーイズっぽいし、ボーカルは高音を強調した女性的な感じなのですが、
ドラムとギターは対照的に結構攻撃的です。私はビーチボーイズ大好きで、しかも男の娘の方の男の子大好きなので、この曲は上位にせざるを得ないです。では次行きましょう。 No.5 Substitute。 邦題は恋のピンチヒッター。1966年のシングル曲で、スタジオアルバム未収録です。アコースティックギターがリフを弾いていますが、歪んだギターで弾くと意外と70年代末頃の爽やか系ハードロックの先駆けみたいな感じがします。コーラスもかっこいいです。歌詞は難解ですが、本物を超えるほどの凄みを持った偽物みたいなところが好きです。余談ですが、司馬太郎の新選組血風録の虎徹を初めて読んだ時、私の脳内ではこの曲が流れました。では四天王に突入します。 No.4 Behind Blue Eyes。 アルバム Who's Next 収録です。出だしはアコースティックギターとコーラスが印象的で、哀愁漂う系のカントリーロックみたいな感じですが、途中でギターが歪んだエレキギターになって、ドラムが加わり、ボーカルがダミ声になるのでハードロック寄りになります。静かに始まり、途中で騒がしくなるという展開は、レッド・ツェッペリンやニルバーナと同じような魂を感じます。ではベスト3に突入します。 No.3 Pictures of Lily。 邦題はリリーの面影。1967年のシングル曲で、スタジオアルバム未収録です。コード進行がクラシックや学校で歌わされる合唱曲みたいな感じで親しみやすく、コーラスも美しいのですが、ギターは結構爆音です。この曲も歌詞が印象的で、現在でいうところの二次元オタクに通じるものがあります。不眠症に悩む少年が親父にもらったリリーという女性の写真を部屋の壁に貼ったら、気分が良くなって眠れるようになったという話です。どのように気分が良くなったのかはお察しください。可能な限り年齢制限をつけられたくないので、私からは詳しく語りません。それで主人公はある日リリーに会いたくなってしまったけど、リリーは1929年に死んでたということを知って泣いてしまうという展開です。現代の日本に置き換えると、ギャルゲーのヒロインにガチ恋したけど、そもそも次元が違うから会いに行けないみたいな感じですかね。それから私の性癖を一つ晒しますけど、実は私、明治時代頃から戦前頃に撮られたセピア色になった写真に写った綺麗なお姉さんを眺めるのが好きなんですよ。そういう写真を眺めながら、この綺麗なお姉さんはもうこの世にいないか、万が一いたとしても相当な高齢者になってるだろうけど、この写真の中では永遠に綺麗なお姉さんなんだなと思うのが大好きなんですよ。そういう性癖を持った私にはこの曲は刺さりました。余談ですが、川端康成の短編小説死体紹介人では、古くなったけしからん写真を見つけたキャラがこんなセリフを言います。その女たちはとっくの昔に死んでいるかもしれないし、梅干しババアになっているかもしれません。だが今だって男女のけしからん写真としての役目を彼女らは立派に果たしているんですからな。川端康成は1972年まで生きてたので、この曲を聴くチャンスはあったはずですが、川端康成がロックを聴く風景は想像できません。では次行きましょう。 No.2 So Sad About Us。 アルバム A Quick One 収録です。メロディーとハモリが爽やかなミディアムテンポな曲ですが、ドラムとギターが騒がしいのでパンクの先駆けのような感じです。曲は爽やかだけど歌詞は意外とネガティブで、一度壊れてしまった心はもう戻らないみたいな感じです。ポール・ウェラー率いるジャムによるカバーも有名です。それでは見事1位に輝いた曲、1
聞きましょう。 Number one, The Kids Are Alright、 アルバム My Generation 収録です。この曲もポップだけどギターとドラムがワイルドな感じです。メロディーはビートルズっぽさを感じるの、感じる、また噛んじゃいましたね。メロディーはビートルズっぽさを感じるのですが、具体的にビートルズのどの曲に似ているのか聞かれるとすぐには思い浮かびません。コーラスはビーチボーイズのごとく爽やかです。私は一番好きなバンドがビーチボーイズなので、初期のザフーのコーラスが大好きなのですが、ザフーがハードロック寄りになるにつれて淘汰されてしまったのが個人的には残念です。出だしの歌詞が I don't mind other guys dancing with my girl、 和訳すると彼女が他の男たちとダンスしてたって気にしないという感じなのですが、私の場合このくだりを聞くとジョージ・ハリスンがエリック・クラプトンに対して言ってる風景を思い浮かべてしまいます。実際のところは関係ありませんか。てなわけで今日はこんなところにしておきましょう。チャンネル登録、高評価などしていただけるとありがたいです。それではまた次の機会にお会いしましょう。お疲れ様です。